せて左右ともに小指で握って、胸を開くと肩甲骨が背中側ですっと真ん中に乗ってきます。真ん中に寄りさえすれば、竹刀を振り上げるときに肩甲骨が斜めに竹刀を振り上げる。で、振り下ろすときにまた元に。この動きが起きれば竹刀を強く振ることができます。ちょっと胸を開いて小指ついて持って、どうしてもやりがちなのが、踏み切りから先に行くと時間がないので慌てて上げ下げしてしまう。大折りしてきた人はこの3本指を使って打ち合う。ここで引っ張っちゃう。もう全然肩甲骨とここ前胸筋使ってないの分かりますか。なのでスピードが出ない、内も弱い。そうじゃなくて腕全体、特に上腕が肩甲骨前胸筋に押し出されて、竹刀が上がる。Thank you.